皆さんこんにちは。そしてチベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラックフェルトと申します。チベットダライラマ法王、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りいたします。ではまずヘッドラインとそれからニュースの詳細を見てみましょう。ダライラマ法王はノーベル平和賞の受賞者を祝福しました。ダライラマ法王は心と生命研究所のメンバーらと交流しました。ペンバーツリン出席大臣が率いる CTA 代表団はドイツ・ベルギーを訪問しました。 CTA はインドの元国防大臣ムラヤム・シンヤダ氏の逝去に哀悼の意を表しました。教育省のタラム・ドルマ大臣はフランスのチベット支援団体 AET の創立記念式典に出席しました。チベット事務局ワシントン DC は公民力量Citizen Initiative for China と会合を行いました。チベット事務局台湾の民主流事務局長は国慶節祝賀会に出席しました。チベット事務所オーストラリアのカルマシンゲ大王はオーストラリアチベット議員連盟の共同議長と面会しました。ダライラマ法王は今月8日、今年のノーベル平和賞受賞者に祝福を贈られました。法王はノーベル賞委員会は彼らの功績を認めることにより平和、自由、そして民主主義という人間の基本的価値の促進における市民社会の重要性に光を当てたのですと述べました。法王はまたこの受賞がすべての人々に勇気をもたらすものとなり、対話を通して人間らしさを持って問題に取り組むことが全ての当事者が幸せで相互に有益となる解決をもたらすことを思い出させてくれるよう願ってますと述べました。2022年のノーベル平和賞はベラルーシの人権活動家エレス・ビアリアツキ氏、ロシアの人権団体メモリアル、そしてウクライナの人権団体市民自由センターに授与されます。ダライラマ法王は10月12日から2日間、心と生命研究所のメンバーらと対話を行いました。法王は心の平和、内なる強さ、自信の源となるのは温かい心と慈悲の心であると述べられました。Gradually, world become better.The totalitarian system, dictator now diminishing. So human value gradually, I think, truly becomes something light. So people consider Dalai Lama like a light of humanity. So the Tibetan people,inside Tibet, and also many Chinese, now they truly consider me a genuine, how say they, the peacemaking person. Okay. 法王は心と生命研究所のメンバー101人、エモリー大学の科学プログラムに参加しているチベット仏教総にメンズ館チベット医学歴法研究所とチベット文献図書館で科学を学ぶ学生たち、南インドの大僧院の学習センターの僧侶や高僧らが合計およそ180人と法王公邸のホールで対話を行いました。心と生命研究所との対話は今回で35回目の開催となりました。第1回目は1987年に開催されました。先週、ペンバーツリン出席大臣は代表団を総指揮し、共にドイツとベルギーを訪問しました。代表団は各国の国会議員、政府関係者、そしてチベット支援団体のメンバーらなどに面会しました。ペンバーツリン出席大臣の初の公式訪問を記念してて、ドイツヘッセン州ではデータ
バイネ議典長により代表団のための昼食リセプションが開催されました。大臣はダライ・ラマ法王の長年の友人であるドイツヘッセン州のロラント・ゴッホ元首相やヘッセン州議員議長のアスリット・ウォルフマン議員と面会しました。また議事進行中のヘッセン州議会にも招待され、ヘッセン州大統領の出席のもと、首席大臣の出席が下院議長によって承認されました。代表団はフランクフルト市議会とチベットハウスドイツを訪問して、大臣がチベット豊かな文化豊かな未来というテーマで講演を行いました。代表団はまたゲーテジムナージウムの生徒たちとも交流しました。ベルリンではドイツ連邦議会の人権人道支援議員グループのスポークスマンペーター・ハイト氏、アジア中国を中心とした外交委員会のメンバーであり、ドイツチベット議員連盟の共同議長を務めるフランク・ミューラー・ローゼント・リット氏と会談しました。代表団は中国の抑圧的で植民地のような寄宿学校制度、大規模な DNA 採取、チベット人を抑圧するためのゼロコロナ政策の乱用など、現在のチベット国内の危機的な状況についてドイツの要人たちに説明しました。またチベットに関する新たな議案を提出して EU において中国への認識を変えるための具体的な行動を起こすことにも焦点が当てられました。ドイツの国会議員であるミハイエル・ブラント氏、クラウス・ペーター・ウォルフ・ルシュ氏、バレンタイン・アベル氏、そしてドイツ最大の政治青年組織であり自由民主党の青年部でもあるヤング・リベラルズの代表者とそれぞれ別個に会談を催しました。代表団はフリートリヒ・ニューマン財団の CEO であるアーネット・ウィッティ氏、他財団の関係者らとも会談しました。またドイツ在住の構想タキャプグン氏に謁見してインターナショナルキャンペーン for チベットイニシエティブドイツのメンバーらと面会しました。駐ドイツ台湾大使のシャー・イー氏との会談も行われました。代表団はドイツ訪問の初めにはバイエル州議会副議長で元文化メディア大臣のウルフガング・ホイ・ブッシュ博士と会談して、その後ミュンヘンのチベット人コミュニティと会談しました。ペンバツリン出席大臣を団長とする代表団は情報国際関係省のノルゼンロマ大臣、チベット議会議員のセルタ・ツルディム氏、クンチョク・ヤンペル氏、ヌルプ・ドルチェ氏、そしてツィリン・ヤンシン氏で構成されています。チベット亡命議会の憲法ソナムデンベル議長と公安省のドルマギャリ大臣は10月10日月曜日に長い闘病の末に亡くなったインドの元国防大臣のムラヤム・シン・ヤダブ氏の逝去に哀悼の意を表しました。ムラヤム・シン・ヤダブ氏の息子でありウッタル・プラデーシュ議員のアクレーシ・ヤダブ氏に宛てた著書の中で、議長と大臣は故ムラヤム・シン・ヤダブ氏がチベットの大義を支援してインドの国会でチベットを擁護してたことに感謝の意を示しました。教育省のチャンラ・タラムドルマ大臣は10月8日フランスのパリにてジェジュンベマ元大臣、テンバスリン元大臣、 TCB チベット子ども村のソーナム市中学長とともにフランスのチベット支援団体 AET Aid of Enfants Tibetan の創立40周年記念式典に特別ゲストとして出席しました。 AET はインド、ネパール、そしてブータンのチベット人教塾における多くの開発プログラムに資金を提供してきたフランス最大で最高のチベット支援団体です。教育大臣はまたフランスとベルギーのチベット週末学校を訪問して子どもたちが確実にチベットの言語と文化教育を受けられるように努めている保護者や教師者らを称賛しました。10月5日チベット事務局ワシントン DC の
中国連絡事務所は米国に焦点とする中国研究所である公民力量 Citizen Power Initiative for China との会議を開催して協力関係の強化と今後の活動の方向性について議論しました。ナムギャルチュル代表は CTA が中東政策を維持していることに改めて説明して米軍の組織的な抑圧政策に対抗するため CTA が国際的にチベットの問題を訴え続けていることを伝えて中国人とチベット人の間のコミュニケーションを築くために公民力量からの支援を呼びかけました。同日、中国連絡官のスチンギャツ氏は習近平と中国共産党第20回全国代表大会及び中国の今後の進路に関するオンラインセミナーに参加しました。チベット事務局台湾の民魚流で長官は10月10日月曜日に行われた第111回中華民国総樹国慶節祝賀会式典に出席してチベット人と中央チベット政権を代表して祝辞を述べました。祝賀会には蔡英文総統、来清徳副総統、呉少将外交部長など台湾政府の閣僚が出席しました。チベット事務局オーストラリアのカルマシンゲ代表は10月4日火曜日オーストラリアチベット議員連盟のスーザン・テンパルマン共同議長と会談し来月国会議事堂で開催されるオーストラリアチベット議員連盟の大会について協議しました。またカルマシンゲ代表はオーストラリアチベット協会の役員を伴いスーザン・テンパルマン氏の連邦選挙での当選を祝福して2022年11月21日にキャンベラで行われる予定のロビーデーについて説明しました。代表はまたオーストラリアニューサウスウェールズ州ブルーマウンテン地域のチベット人コミュニティを訪れ講演を行いブルーマウンテン市議会が2019年から毎年チベット法議日の3月10日にカトーバ町の市議会本部の屋外にチベット旗を掲げチベット人への支援を示していることに感謝の意を表明しました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。